ですね、ハヤトとかジェットカンナビソレマ、えーえー、結構あのコメントの方でも、紹介ないのそうです、ね、みたいな話があったんで、よかったです、はい、ぜひ紹介させていただければと思います、はい、では、こちらの映像をご覧ください。でですね、最初はですね、ハヤトの、スキルですね、刹那斬りというようなスキルで、こうかっこいい、エフェクトがですね、画面いっぱいに広がって、多数の敵を倒す、続いてジェットですね。ジェットはそうですね、もう終点ゲームじゃないですかそうですね、そう、もういい、これが、半重力サイクル SFFX 召喚、かわいい、これかわいい、ビーストテーマですね。めっちゃすげえ、かわいい、みんな出てきてくれて一緒に戦ってくれるっていうような感じですね。めっちゃいるし、で最後にカンナですね、うん、かっこいい。そのカンナはもうマップ全体に、攻撃するような、スキルになっています。おお、すげえ。まあ、でもジェット良かったですね。すごいですよね、こう、うん、個性がすごかったですよね。移動してでですね、先ほど、映像でも見ていただきましたが、はい、少し詳細に、紹介させていただければと思います。まず、ハヤトの、刹那斬りというスキルについて、うん、極意に達した剣術で刹那の閃光を放ちながら素早く対象を切るといったようなスキルになっています、うん、また、ジェットのスキルについては、半重力サイクル SFFX 召喚、テスト出るからね、はい、で、そうですね、初めてぐらいな、こうなんかミニゲームかなっていう、そうですね、感じ使って楽しいですね、いろいろするという、絶対楽しい、でこちらですね、重力を無視して、数々の火器で武装した半重力サイクル SFFX に登場しながら攻撃できるようなスキルになっています。長いな名前そうですね、でもちょっと、ね、もうちょっと長いのがありまして、はい、はい、こちらですね、ビーストテーマこれスキル名なんですけれども、かわいい、メイプルワールド最高のショーがやってきます、まあ、確かにもう全部乗せみたいなところありますねそうですね、はい、ポポライエカール、すべて召喚して、まあ、サーカスのような形で移動しながら攻撃するスキルになっています。あ、カンナは大親分、大親分、はい、鬼夜叉大親分、まあそうですね、見ていただいた通り背景からこう、うん、すごい画面いっぱいに大親分が出てきたと思うんですけれども、自分に逆らうものを打ち砕く広範囲の攻撃スキルになっています、うん、コンセプトがすごい、はい、すごいな、どれもですね、面白い技になっていると思いますので、見応えありますね、はい、実装されたらぜひ、お試しいただければと思います。はい、はい、